はい、どうもこんにちは、武田クリーニングです。今日ご紹介のアイテムはコートですね。カモフラ柄のコートなんですけど、非常にね、変わってるなと思ったのはですね、お色の段差があって、カモフラ柄になってるだけじゃなくてね、立体的になってるんですよ。若干その濃い色、黒いところがですね、ちょっと浮いて、見えるような非常におしゃれなデザインだなというふうに思いました。真冬に着るようなことじゃなくてね、春とか秋とかそういった時に着てちょうどいいのかなみたいなコートなんですけども、素材はですね、ポリエステル 100%、 ウラジキュプラ 100%、 イタリー製生地使用というような感じでございまして、特にその変わった素材を使ってるわけじゃないんですけども、まあ、作りは非常にいいおしゃれなやつですね。オーセンテック表示ドライクリーニングのみになっております。撮ってほしいなというふうに言われたのがですね、この襟の白い色の段差でございまして、ファンデーションのシミだそうです。ドライクリーニングをすることで、石油系の有機溶剤を使った洗いをすることで、油性の汚れというのはですね、非常に落ちやすいので、メイクの汚れ、ファンデーションの汚れなんかはですね、非常に落としやすいんじゃないかなというふうに思います。はい、仕上がりがこちらでございます。想定していた作業時間をはるかに超えた時間がかかっております。というのはですね、非常に落ちにくかったですね。非常に安易に考えておりまして、ドライクリーニングすればね、落ちるんじゃないかななんていうふうに思っていたんですけども、いや落ちなかったですね。もしかしたらですね、1シーズンだけじゃなくて、2シーズン3シーズン着てるのかなとか、シミがついてからかなりお時間が経過しちゃってるのかななんていうふうにも思ったんですが、まあその辺はちょっと聞いてないので定かじゃないんですよ。でもね、まあシミが取れなければ、どんどんシミ抜きを強くしていくと、部分シミ抜きをしたりですね、あとは洗浄力を重視した全体処理をしたりというふうなことなんですが、今回は部分的にシミ抜きをさせていただきまして、綺麗にすることができております。大丈夫でございますね。まあ落とせないようなシミじゃないのでね、気になる方はぜひご相談してみてください。ご利用ありがとうございます。武田クリーニングでした。